乗ってくる、みんな乗ってくる。今から V が張られるので、みんな右に大移動してます。今大混雑してましたね。でもうまかった、避けてた。ノーディーさ、板借りてもいい？いいよ。やってみたい。いいよいいよ。顔が黒くて映らないです。やばい。